本日はお忙しい中、日本万国博覧会記念基金、助成金及び奨学金贈呈式、並びに2022年度募集説明会にお越しいただきありがとうございます。私は、進行を務めさせていただきます、関西大阪21世紀協会の高田と申します。最後までよろしくお願いいたします。開催にあたりましては、新型コロナウイルスの感染予防と拡散防止のため、ご参加の皆様は、マスクの着用などご協力をよろしくお願いいたします。またステージにつきましては、マスク着用での進行となりますことをご了承いただくようお願いいたします。それでは、助成金および奨学金の贈呈式を始めさせていただきます。助成金及び奨学金贈呈式は、今年度に採択となりました助成団体の方々及び今回が初めてとなります奨学金給付制度で選考されました日本の伝統文化を研究している外国人奨学生の方に目録の贈呈を行います。今回は3つの助成団体の方、それから5名の奨学生の方をお呼びして開催を予定しておりましたが、東京都に緊急事態宣言が出されたことによりまして、緊急事態の宣言が出されている地域からのご来場を控えていただくことになりまして、2つの助成団体と3名の小学生の方々にお越しいただきました。また過去に助成をさせていただきました事業者の方による事例発表もございますので、お楽しみいただきますようよろしくお願いいたします。それでは開催に先立ちまして、主催者を代表しまして、公益財団法人関西大阪21世紀協会理事長崎本俊樹よりご挨拶申し上げます。皆さんこんにちは。今の紹介いただきました崎本と申します。今日は私どものですね、ここに書いてございますけれども、日本万国博覧会の記念基金の助成金の贈呈式、それから奨学金の贈呈式、そして説明会にお集まりいただきまして誠にありがとうございます。この万博記念基金はですね、1970年、この前の前回の大阪万博のこの時の収益金をもとにして設けられたものでございます。日本と海外との国際交流事業等にですね、助成をしてまいりました。本来は万博記念機構がですね、この事業を行っていたんですけども、2014年に私ども関西大阪21世紀協会がこの事業を引き継いでおります。でこれまでにですね、世界各地で助成をしているんですけども、総数合わせて4600件に上っております。金額にしますと190億円余りの助成をしていることになります。で今年度は116件の申請がありまして、そのうち40件が採択をされました。今日はこのうちのですね、2つの団体に代表としてお越しをいただいております。それから今年はですね、万博記念基金ができてから丸50年になるんですね。でこの50年の節目を、ある種記念するという意味合いもあるんですけども、2つの新しい取り組みを今回始めました。まず1つですが、これは以前から大変に要望がありました複数年度の助成でございます。で今回ですね、15件の申請がございました。でこの15件の申請について厳正なる審査を行いまして、その結果スペインで日本の漆塗りの普及に取り組んでいる事業が採択をされました。今後この複数年度の助成はですね、助成の一つの柱としていきたいというふうに思っております。それからもう一つ、二つ目の取り組みですが、これは海外から日本にお見えになっている留学生を対象にした奨学金の給付事業でございます。で、先ほどもありましたけれども、第1回目として5人の方を選ばせていただきました。対象は日本の伝統文化を研究されている大学院の学生の方々であります。で、この方々にはですね、できますれば、将来、日本とそれぞれのお国との間のですね、架け橋になっていただきたいという熱い思いを込めております。
で、本日はですね、お三方が、お見えになっておりますけれども、お二方からも、ビデオメッセージが寄せられておりますので、後ほどご紹介をさせていただきます。いずれにしましても、今のコロナがですね、またちょっと、患者感染もですね、増えてきておりまして、非常にまあ動きづらい状況にはありますけども、ぜひ皆様がですね、この助成金あるいは奨学金を有効に使っていただいてですね、大いに成果を上げていただきたいというふうに思っております。で、今日はこの贈呈式の後ですね、助成団体のこれまでの事例発表もございます。先ほども若干説明ありましたけれども、いずれも特定非営利活動法人であります、人町アート様と、それからカラーバス様、この2団体の方にですね、事例発表をしていただこうと思っております。で、その後休憩を挟んで、来年度の助成事業の募集説明会を開催しますので、よろしくお願いしたいと思います。で、来年もぜひたくさんの方からですね、申請をいただければというふうに思っております。私ども関西大阪二十世紀協会はですね、これからも海外との国際交流事業の支援、そしてまた関西大阪あるいは日本全国のさまざまなですね、文化の振興に取り組んでまいりたいと思っております。皆様のご協力をですね、また引き続きよろしくお願いいたします。ということで、これで冒頭のですね、ご挨拶とさせていただきます。ご清聴ありがとうございました。それでは、助成金目録の贈呈に移らさせていただきます。今回は2021年度助成事業の40団体の中から2つの団体にお越しいただきました。兵庫稲美少年少女合唱団様、エコデザイン学会連合様、こちらの二方はステージの方にお上がりください。それでは最初に兵庫稲美少年少女合唱団の様への贈呈を行います。2021年度日本万国博覧会記念基金助成事業目録、兵庫稲美少年少女合唱団殿、日本万国博覧会記念基金において審査の結果、基団体を助成の対象にふさわしいと決定しましたので、助成金を贈呈し、成果を上げられることを期待いたします。2021年7月28日、公益財団法人関西大阪二十一世紀協会理事長、崎本俊樹。皆さんこんにちは、兵庫稲美少年少女合唱団の椿野と申します。私たちは今回、テレジン、チェコの、プラハの北60キロほどにあります、テレジンという町についての、活動を、行っていきたいと思います。テレジンは、皆さんご承知 のアウシュビッツの、中継地として、強制収容所が作られたところです。そのテレジンで、絵画、絵を通して子どもたちに生きる喜びを伝え続けた、フリードリー・デッカーという、女性がいるんですけれども、まあ、その話を聞き、そしてまだ教科書にも載っているんですけれども、我々にも何かこう、テレジンについて伝えることができないだろうかということで、私たちは合唱団ですので、音楽を通して、その平和の尊さ、命の大切さを伝えていこう、そういう、コンセプトで今回、テレジンとつなぎまして、そして、一つの、作品を作り上げました。まだ作り上げておりませんけれども、作り上げている途中です。それを、テレジンに持って行って、演奏したい。そして、現地の小学校と、それから現地の、少年少女合唱団と交流をしたいと、そんなことを思っております。大変状況は厳しいんですけれども、私たちも、知恵と勇気を持ってなんとかこの思いを世界中に発信したいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございました。
続きまして、エコデザイン学会連合様への贈呈を行います。2021年度日本万国博覧会記念基金助成事業目録、エコデザイン学会連合殿、以下同文でございます。この度は、エコデザイン学会連合が主催する第12回環境調和型設計とインバースマニュファクチャリングに関する国際シンポジウム、略称エコデザイン2021をご採択いただき誠にありがとうございます。関係者の皆様に厚くお礼申し上げます。本シンポジウムは、持続可能なものづくりへ向けてのコンセプト、社会の姿、高度な先端技術の発信、情報交換を目的とし、1999年の開始以来、一年おきに国内外各地で開催してきました。本シンポジウムは特に欧州やアジアにおいてエコデザインの分野で最も高い認知度を誇る国際会議であり、毎回20カ国余りから200件程度のご講演及び300人以上の参加者をお迎えしております。残念ながら今年は完全オンラインでの開催となってしまいましたが、そのオンラインの特徴を生かし、世界各国の様々な分野の方に基調講演をしていただくことを予定しております。第12回の本シンポジウムは今年の12月1日から3日間の予定で開催されます。もしご興味がある方はぜひともご参加をお願いします。本日はご招待いただき誠にありがとうございました。ありがとうございました。以上をもちまして、助成金目録の贈呈を終了いたします。兵庫稲見少年少女合唱団様、エコデザイン学会連合様、どうもありがとうございました。続きまして、奨学金授与に移らさせていただきます。小学生のテイ・テンウ様、ジョイス・ラム様、ヨーロ様は、ステージにお上がりください。最初にテイ・テンウ様への授与を行います。2021年度日本万国博覧会記念基金奨学金授与賞、テイ・テンウ殿、日本万国博覧会記念基金において審査の結果、貴殿をエクスポ70スカラーシップの奨学生として認定し、奨学金を授与します。より一層研究に励まれ、有意義な学生生活を送られることを期待します。2021年7月28日、公益財団法人関西大阪21世紀協会理事長、崎本俊樹。皆さん、こんにちは。京都市立芸術大学陶磁器専攻、修士2年生のテテンと申します。この度は、小学生に採用していただき、誠にありがとうございました。将来、スタジオを作ったり、日本と中国の職人の方々が紹介できるホームページを作ったりして、日本の中国の芸術交流の架け橋になれば幸いです。ありがとうございました。ありがとうございました。続きまして、ジョイス・ラム様への授与を行います。2021年度日本万国博覧会記念基金奨学金授与賞、ラム・ジョイス・センキン殿、以下同文でございます。皆さん、こんにちは。東京芸術大学映像研究科メディア映像専攻のジョイス・ラムと申します。この度、奨学金として採用していただきありがとうございました。私は、普段、日本、家族をテーマに制作しておりまして、で、最近の作品は、日本の神話と日本の旅行歴史を調べながら、今、制作しております。自分の作品と研究に、共感していただけたこと、とても嬉しく思います。今後も、引き
気を引き締めて頑張りたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。続きまして養老様への授与を行います。2021年度日本万国博覧会記念基金奨学金授与賞養老殿、以下同文でございます。はい、皆さんこんにちは。中国出身の養老と申します。今は大阪大学院文学研究科の博士、前期課程の1年生です。私は日本の平安時代の古典文学について研究関心を持っています。将来は日本古典文学の分野で貢献できる研究者として目指しています。また日本の伝統文化の魅力を国際社会に発信するために引き続き努力していきたいと思います。はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。以上をもちまして奨学金の授与を終了いたします。今回5名の方の奨学生をですね、奨学金の制度として給付制度として採択をさせていただきましたけれども、緊急事態宣言発令によりまして東京から東京の大学に在学しております2名の方がですね、こちらに今来られない状況になっております。ビデオメッセージをいただいておりますので、そちらをご覧いただきますようにお願いいたします。まずですね、甲斐藤様からのビデオメッセージになります。皆様こんにちは。私は東京芸術大学音楽文化学専攻修士1年の甲斐藤と申します。この度奨学金をいただきまして、私の研究に力になって心から感謝しております。私は今、日本の尺八制作に関することを研究していて、皆様のおかげで、私の研究も必ず一歩前に進めると思います。将来、私は日本の尺八文化を中部だけでなく、世界に広げるように全力を尽くしたいと思います。皆様、ぜひ私を信じてください。甲斐藤様からのビデオメッセージとなっております。続きまして、王軍様からビデオメッセージがございますので、そちらをご覧ください。こんにちは。早稲田大学小創造理工学研究科建築士研究室修士1年の王軍でございます。私は公益財団法人関西大阪21世紀協会の奨学祭に採用されたことを大変光栄に思い、財団関係者の皆様に感謝申し上げます。また本日コロナの影響で出席できないが、このような心のこもった式典を開けていただき誠に感謝申し上げます。ありがとうございます。機材団のおかげで経済的の負担が軽くなり、勉強や研究にこれまで以上専念できると思います。私は機材団のご厚意ご期待に応えるように、引き続き学業や研究に励み、伝統文化に関する授業に力を注ぐことを誓います。ご清聴ありがとうございました。本日ご来場いただけなかったお二方からビデオメッセージをいただきました。こちらの奨学金制度は奨学金を給付するとともに、今後ですね、5名の小学生の方々には東協会主催の歌舞伎上方花舞台を鑑賞していただくなど、日本文化に対する理解交流を深めていただく機会をこれから設けてまいります。以上で奨学金授与を終了いたします。続きまして女性団体の方の事例発表に入らさせていただきます。最初に2019年度に助成しました特定非営利活動法人カラーバス様に活動のご紹介をしていただきます。代表理事の吉川様、どうぞよろしくお願いいたします。
ただいまご紹介いただきました NPO 法人カラーバスの吉川と申します。2019年度に、女性の採択をいただきまして、活動を行ってまいりましたので、本日こういった形で非常にありがたい、お時間をいただきまして、少しなるかもしれませんが、取り組んできたこと、およびそれを通して僕たち自身が感じて学んだこと、そのあたりも皆様にお話しさせていただけたらなというふうに思っております。まずはこういった場をいただけましたことを改めて感謝申し上げます。ありがとうございます。で、私たちが活動を行ったのがアジアのネパールと日本の小学生ですねのグローカル交流ということで、グローバルな視点と地域のローカルな視点というものを合わせて交流をしていこうというプログラムを実施をさせていただきました。様々な活動を行ったんですけれども、日本の都市部、関西、大阪、京都のようなところと日本の地方部、今回は徳島県に訪問させていただきましたが、日本においても都市と地方があり、途上国と言われるようなネパールにおいても当然都市と地方があるので、それらをこうミックスさせながら、みんなでそれを交流しながら体感していくというようなプログラムを、日本国内の学校さん、ネパールの学校さんと連携をして、実施をさせていただきました。この時は、ネパールから小学生4名と先生1名、計5名を日本に招待をしてプログラムを行ったんですけれども、その事前と事後で、いわゆる今で言うとズームとかを使ったオンラインの交流というものも組み合わせたハイブリッドな交流ということで活動をしておりました。で、少しだけカラーバスという団体についてなんですけれども、今回のような、人づくりと呼ばれるこう教育事業に加えて、途上国でどうやって、雇用を生み出していくかっていうようなソーシャルビジネス事業、この2つを中心にして活動を行っています。で、特にこのコロナ禍になってからオンライン教育というのが言われるようになってきているかなと思うんですけれども、私たちも2012年から、日本と海外の学校をつなぐオンライン交流というものをやってきて、おります。なので今回のプログラムにおいてもそれらの知見を使って、実施をさせて、いただきました。で、他にはネパールでは、農村部に仕事を作るために、コーヒーの栽培等も行っていまして、いろんな活動をする中での一つのプログラムとなっております。で、一つの映像に、まとめましたので、そちらをご覧いただけたらなと思います。自分が小さい時に本当にこの外国の人と触れ合うっていう機会がなくて、もっともっと小学校とかの時に世界のことを知っていたりだとか、そこに友達がいたりするだけで見える世界は広がっていただろうなっていうふうに思ったので、このプログラムをやろうと思いました。世界と日本ってすごい遠いしかけ離れてるっていうふうに思いがちなんですけど、世界は遠くないし意外と身近で、実はつながってるっていうことを体感してもらうための、
グローカル交流プログラムっていうのは、ネパールの子を実際に日本に招待して日本で一緒に生活を共にするっていうのがメインで、その日本に招待する前に実際に招待する子どもたちとオンラインでの交流を3回ほどしていて、まあ、そこで知った生徒の人たちと実際に直接会うっていうプログラムです。いやもう日本の子たちは直接会った時にはなんかもっともっと自分の伝えたいことを必死で体全身を使って伝えたいっていうのを出す大切さみたいなものを感じているように思いました。本当にそのネパールの子たちともう友達になれたっていう、ネパールの人じゃなくてドジナちゃんとかタスニルっていう一人の友達として絆を深められたことがすごく嬉しかったって言ってて、その交流のプログラムの目的自体も国と国との交流ではなくて、そこがきっかけで知り合うことのできた、まあ、人と人とのつながりをより深めて、それが友達になり家族になりっていうところから世界を良くしていくというか、より温かい循環にしていくっていうのが目的でしたと思って、でネパールの子たちはまずはその日本にある街並みっていうのに最初は衝撃を受けてたんですけど、その中にもネパールにもあるようななんだ人とのこの温かい生活があるみたいなこととか感じてる印象を受けました。結構国際交流って言われるとまだまだ日本では敷居が高いみたいなイメージがありがちなんですけど、実は本当はそういうことではなくて、ただ地球上に住んでる人と人とのつながりをよりそこの人たちのことを理解できたり認め合えるようなことをするにはどうしたらいいだろうみたいな視点で自分のできることをやっていく、そういうのが国際協力の本来のあり方なんじゃないかなっていうのは思います。今後は、コロナの影響もあってネット上でやれることっていうのはますますこれからも増えていくと思います、まあ、だけれども対面とかオンライン上とかそういうことだけにこだわるんじゃなく、こう人と人とがつながれるような機会っていうのをカラーバスとして届けていきたいと思っています。はい、5分弱の映像でギュッと濃縮して、ご紹介をさせていただきました。映像でもあったと思うんですけれども、実際にネパールの子たちからすると学校の黒板が電子黒板になってたりとか、電車のチケットとかスイカとか、そのあたりの違いも感じながらも、一方で徳島県の家にホームステイを一人ずつさせていただいたんですが、家の中では同じようなことがあったりとか、むしろネパールの子たちはすごく料理とか掃除のお手伝いが上手で、なんかすごく違いもあるけれども同じこともある、まあ、そんなことをたくさん子どもたちもそうですが僕たち自身も感じさせてもらうことができました。でいくつかプログラムの後で、感じたことや、感想とかもご紹介できればなと思っております。ちょっと実際の手書きのものなので読みにくいかもしれないんですけれども、彼らがまあ遠くまたネパールに帰ってしまいましたけど、心はつながっていて、悲しくないと、この思い出を一生の宝物にします。みたいな、この出会いが持つ、大切さ、インターネットですぐつながれる時代だからこそ、出会いがもしかすると、まあ、簡単になっている部分もあるかもしれないんですけれど、本当に人と人との出会いっていうものの大切さみたいなことを教わったような気がします。で、またこっち別の子ですけれども、しめ縄作りの体験を一緒にやったんですけれども、この子がそのタスニル君という子にしめ縄のやり方を教えたら、その通りやってくれたことが嬉しかったし、一緒に写真を
とって楽しい体験になりましたと。なので一緒に活動して一緒のことができるっていうことの楽しさとか、こう心が通い合うっていうような嬉しさっていうものは、もちろん国や文化、言語を超えて、共通するのかなというふうに思いました。で、他には実際に、ホームステイをさせていただいた中で、受け入れる保護者の方々も最初はすごく不安を持たれていて、食べ物とか文化とか、なんかやっちゃいけないことあるのかなと、英語通じないけどどうしたらいいのかな、そういう不安があったんですけれども、ホームステイが終わった後には帰ってほしくないというか、まあ、新しい家族ができたみたいな形で、すごく優しく温かい、時間が流れていて、こういうシーンを見てもなんか国際交流とか海外っていう映像でもありましたが、なんか敷居が高かったりすごいことをするというよりも、本当に一人一人の人間としてどのように関わって、関係性を育んでいけるのかどうか、まあ、そのあたりがオンラインであれオフラインであれこれからも大事にしていきたいところだなというふうに感じています。で、ローカルという視点では、今回徳島県の藍染めをされている地域の方々にもご協力をいただきまして、一緒に、日本の子たちとネパールの子たちと藍染め体験をして、それをまあお土産にネパールにも持って帰って、くれています。こういったこともすごく新鮮で、正直私たちもなかなか日本のそれぞれの地域の良さっていうものを僕自身もそんなに触れる機会がなかったりするんですけれども、海外の方々と一緒に体験したり一緒に学ぶ機会があることで、よりまたローカルの魅力にもこう再発見できる、まあ、そんな気づきにもなったかなと思いますし、それが同時に日本の良さを海外に発信していくっていうことにもつながるのかなと思いました。これは一緒にしめ縄体験をしているような、ところですね。で、基本的にはその子どもたちの交流っていうのをベースに置いてるんですけれども、そんな子どもたちのやりとりとか、笑顔とか別れ際の涙等を見て、大人にもいろいろな変化が、あったので、そのあたりプログラムの後のアクションっていうのもご紹介できたらなと思います。これ先に小学生の変化ですけれども、2019年に交流をした後、2020年にコロナでネパールの学校が大変な状況にあるということを知って、こちらの学校では、理科の授業かな。で、野菜を自分たちで育てていて、その野菜を地域の方々に販売をして、そのお金を自らネパールの学校に寄付したいという申し出を受けました。で、これには先生方もすごく、感動というか驚かれていて、自分たちでできることがあるし、それをどうにかやっていきたい。で、この出発点が、ネパールにいる友達を助けたいと。そういう子供たちの気持ちからアクションにつながったっていうのはすごく嬉しいことだったなというふうに感じています。で、大人がという意味でいきますと、当時一緒に活動をさせていただいた学校の先生方にとってもすごく刺激的な経験になったようで、ある先生は、学校を、なんていうんでしょうかね、一旦こう、休職されて、今も海外の学校現場に、飛び出ていって、挑戦をされていると。なので子どもたちの挑戦を後押しすることで、僕たち自身もすごくたくさんの気づきと学びを得ることができたプログラムだったなというふうに思っております。以上が2019年度に行ってきたプログラムです。で、2021年度もありがたいことに今回の万博さんの採択を受けまして、今回は基本的にはオンラインでの交流になると思うんですけれども、アフリカのマラウイという国も加えまして、3カ国での交流。で、オンラインの良さを生かして、日本国内では、全国から、参加する、生徒さんや学校を募る形で実施をしようというふうに思っております。なので、これまで、培ってきたオンラインでの交流をどのようにコーディネートするかっていうことに加えて、なかなかオンラインでは、限界があると言われるような部分もあるかもしれませんが、いかに人と人とのつながり、
国と国の交流ではなくて、人と人がどのようにつながれるのかどうか、まあ、そのあたりにも注力をしながら今年度活動していきたいなというふうに思っております。いろいろな教育機関の方々ですとか地域の方々にも多くのご協力をいただいて実施をしておりますし、今後も様々な方と一緒に手を取り合って活動していけたらなというふうに思っております。最後に私たちの NPO 法人のミッションが思いを形に未来を紡ぐというのを掲げておりまして、まあ、壮大なビジョンとか社会の問題を解決するんだっていう意気込みももちろんあるんですけれども、もっと人間的な、もっと素朴な、もっと子どもたちのピュアな思い、まあ、そういう思いを一個ずつ一歩ずつ形にしていって、その先に、より良い未来があるんじゃないかなと、まあ、そんなことを信じてこれからも活動していけたらなというふうに思っております。短い時間ではございましたが、また今年度も頑張っていきたいと思っております。この度は貴重な機会をいただきまして誠にありがとうございました。以上で発表を終わらせていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。当事業はですね、発展途上国の方と、まあ、オンラインとリアル両方の交流を行うですね、活動となっております。コロナ禍におきまして、またこのコロナ後におきましてですね、国際交流のですね、新たな一例となる事業となると思っております。今一度大きな拍手をお願いいたします。続きまして、こちらも2019年度に助成をさせていただきました。兵庫県辰野の方でですね、辰野市の方で、辰野アートプロジェクトという、事業を行っております。そちらを行っております、特定非営利活動法人、人町アートの方の事例発表となります。当初の予定ではですね、辰野市出身の作曲家のですね、薮田正一様に東京からお越しいただく予定でした。お越しいただきまして、バイオリンとですね、クラリネットの演奏、そちらを交えながらですね、事例発表、事例紹介をしていただこうと思っておりましたけれども、東京の方でですね、緊急事態宣言が出たことによりまして、ご来場をお控えいただいたことに、こともあります。それで今回はですね、演奏を交えました映像をご覧いただきまして、事例紹介とともに発表していただきたいと思っております。それでは発表していただきます、粕谷様、どうぞよろしくお願いいたします。どうぞよろしくお願いします。粕谷です。まず辰野アートプロジェクトのことについてご説明させていただきます。辰野アートプロジェクトをですね、開催するのは兵庫県辰野市です。で、西播磨地域に位置し、四季を通じて穏やかで、温暖な気候に恵まれて、播磨の国不動記にも、地名の由来が記載されるなど古くから栄えてきたところです。で、辰野アートプロジェクトなんですけども、地域に残る文化遺産を活用し、優れた文化芸術を国際的に発信、そして地元市民との交流を活性化することを目指しまして、2011年から開始いたしました。で、城下町であるその辰野には武家屋敷、あるいは町屋など歴史的建造物が数多く点在しています。また、醤油の醸造の歴史も長く、東丸など醤油蔵も多く残されています。さらに、敬老山や洋川など豊かな自然に恵まれて、人々の感性が育まれてきました。辰野アートプロジェクトでは、国際的に活躍するアーティストを招いて、新たな視点を獲得し、辰野の内外にアピールしています。作家の目線と展示により、空間が大きく変わります。また、音楽と映像や美術など異なるジャンルを融合させる実験的試みに挑戦し続け、幅広い層に芸術文化の面白さを感じてもらえるよう工夫しています。2018年には、混声軌道をテーマに、辰野アートプロジェクト2018を実施いたしました。ポーランド人作家たちを招聘し、国民的オペラ、ハルカをハイチで上映する様子を記録した映像作品を展示したり、
蔵の中でのインスタレーション、和室で投影した映像作品などを通じて、異なる文化層や様々な分野から現れる作品たちがそれぞれの軌道を描きながら立つので交わり、交流が生まれました。で、2018年にはポーランドの日本美術技術博物館漫画でも立つのアートプロジェクトインクラクフを実施することができました。ポーランド在住の日本人作家宮永雅一の平面作品や、ポーランド出身で国際的に活躍を続けるアグネシカ・ポルスカやミロスワフ・バウカらの映像作品などを展示、こうして立つのから世界へと国際的な直接の交流、発信をしながら世界的ネットワークを形成しています。日本美術技術博物館漫画というのは、ポーランドの古都クラクフに作られた日本の文化芸術をや科学技術を伝えるための施設です。そして開催した2つのプロジェクト、アートプロジェクトインクラクフでは、展示のほかオープニングのコンサートや子どものためのワークショップ、大ホールでの矢蓋正一作曲コンサートなども行って、矢蓋さんの映像とアレック・ヤニツキさんの映像とのコラボレーションを、日本から駆けつけた演奏家とともに実現いたしました。2019年はアニマをテーマに、タツノアートプロジェクト2019日報国際芸術祭を開催しました。ポーランドからデザイナーで作家のヨアンナ・ハブロットを招いて、着物にまつわるワークショップを行ったり、新進気鋭のアニメーション作家、宮島亮太郎のアニメーションを上映し、また、タツの出身の矢蓋正一作曲コンサートを実施、芸術におけるアニマ、生命や魂の源流を探りました。ワークショップを行って、地元の参加者を募り、地域スタッフや会場を提供してくれる人々との密接な関係も育てています。2018年には参加作家の小牧が子ども向けのワークショップを実施、2019年にはハブロットが着物をテーマとしたワークショップを実施するなど、また撮影会なども行って、伝統と現代の対話が促進されました。建物の保存と活用を続けてきた結果として、歴史的建造物を利用した商店が増加し、地域住民への新たな魅力の提案へとつながっています。毎回来場してくれる人も増えました。普段美術を見ない人でも、地方と遠方から立つのという街を身がたらやってくるほか、地元の人も普段入れない場所に入って、建造物に対する理解を、深めることができます。また、町並み保存の努力が認められ、2019年12月には、辰野地区が国の重要伝統的建造物、群保存地区に選定されました。2011年の開始以来、辰野アートプロジェクトは毎年継続的に開催してきました。10回目にあたる2020年で一区切りを迎え、2021年以降、タツノアートシーンとして、これまでの蓄積を受け継ぎながら、より広範なプロジェクトとして、地域で活動する諸団体と共同のプラットフォームを立ち上げました。タツノ市には働きかけ、協力しながら年間を通じた多彩な文化芸術活動を市とともに盛り上げ発信することを目指しています。幸い今年もご助成いただきましたので、今年も国際交流の国際映像祭も開催、また継続実施することを、継続実施することで質量ともに充実させていきます。さらにレジデンス事業やなども視野に入れながら、地元の文化、芸術、文化遺産の活用に優れた文化芸術の発信、地元住民との交流を促進してまいります。短いプレゼンですが、以上、タツノアートプロジェクトおよびタツノアートシーンのご説明でした。続きまして、実際の演奏のプレゼンテーションを行います。この度は、贈呈式にお招きいただき誠にありがとうございます。2018年度、2019年度に助成をいただきまして、タツノアートプロジェクトを開催させていただきました。私はタツノアートプロジェクトにクラリネット奏者として参加をしております、山内静香と申します。よろしくお願いいたします。
本日、残念ながら東京都で緊急事態宣言が発令されまして、作曲家兼多数のアートプロジェクト音楽監督の矢蓋がこちらに来られないなため、私が代わりにご報告させていただきます。今から見ていただく映像は、ポーランド人のマルチメディア作家、アレクサンドル・ヤニスキさんの映像作品と作曲の矢蓋の共同制作の作品、フラッシュブラックになります。作品の解説は映像で矢蓋がしております。それでは、ご覧ください。作曲家の矢蓋翔一です。この度は、このような素晴らしい機会を作ってくださり、誠にありがとうございました。今からフラッシュブラックをご紹介させていただきます。ポーランドのマルチメディア作家のアレクサンドル・ヤニツキさんとのコラボレーション作品になります。この曲は映像が先にあり、それに合わせて音楽を作るような形で制作しました。こちらの映像がヤニツキさんのフラッシュブラックの映像になります。この映像を見たときに生演奏だけよりは電子音を混ぜた音楽が合うと思いました。この曲では生の楽器だけではなく電子音も使うことによってより映像と音楽の一体感があるように制作しました。そこで音楽ソフトの中にこのように映像を取り込みました。取り込んだ映像のタイミングに合わせて効果音を入れてきました。こちらの動画のようになります。映像が入った瞬間に合わせて音を1音1音入れていきます。次にこちらの楽譜のように実際に生で演奏するバイオリン、クラリネット、ピアノの楽譜を書いていきます。こちらが生の楽器だけの音になります。そして本番のパフォーマンスでは、ヤニツキさんの映像、電子音、そして生での楽器の演奏の組み合わせによって作品が完成します。もともとは10分ぐらいの動画になりますが、今回は後半の約5分間だけの動画になります。ヤニツキさんのもともとのフラッシュブラックと、あと演奏風景の動画をミックスして制作した動画になります。それではお聞きください。
上で辰野アートプロジェクトのご報告になります。この度は貴重な機会をいただき誠にありがとうございます。辰野アートプロジェクト一同感謝申し上げます。ありがとうございました。ありがとうございました。今年の辰野アートシーンは、11月3日から11月29日の間、兵庫県辰野市城下町地区で開催をいたします。私もですね、3年ほど前にお伺いさせていただいたことございます。辰野の城下町というのがですね、明治や大正昭和のですね、そういった趣のある建物が並んでおりまして、その中でですね、アート作品であったり、映像であったり、演奏であったり音楽であったり、そういったものが流れておりまして、丸一日楽しまさせていただきました。皆様もですね、今年につきましてはですね、お越しいただけましたら幸いでございます。はい、以上をもちまして、第1部日本万国博覧会記念基金助成金及び奨学金贈呈式を終了させていただきます。